どうもナオチンです。本日も戦国無双5やっていきます。チャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日は服部半蔵を使っていきます。コメントでも結構好きっていう人多いみたいだね。俺も動きが早いんでなかなか好きです。それでは半蔵の技を見ていきましょう。固有チャージがチャージ12、そして空中チャージ1となってます。空中チャージ1、滅殺、滅殺。半蔵は地上攻撃が強いのでこれはそんなに使わないと思います。受け身を取った時に使うぐらいかな。チャージ12、チャージ12、見ての通り使うと分身体が出ます。これがめちゃくちゃ強い。まあ結構早めに消えるじゃ消えるんだけども、とにかくこれを出しておけば間違いないです。あとどこからでもつながりやすいので使いやすいっていうのもいいところですよね。それでは半蔵やっていきましょう。半蔵はね、地上が強い。地上がまあ二頭に似てるようなところがあるよね。うん、まああそこまでこう攻撃がめちゃくちゃ速いわけじゃないんだけども、まあ通常攻撃をバーッと入れてて、途中どこからでも大体のところでいいんで、チャージ攻撃をしていけばもう最後までつながってしまうので、これがね結構お手軽です。でしかも最初紹介した通り分身するので、その分身を使ってまた通常攻撃とかチャージ攻撃、新速攻撃とかあれバーッと走っていけばすごい倒せるので気持ちいいです。ヒット数もあの時ばかりはかなり稼げます。ここは通さないぜ、通さない。よし、ここで出していきますね。押して、はい。でそっちか。はい、空中、空中チャージ1は本当にね、ほぼ俺もそんな使わないですね。敵から攻撃もらって受け身取った時に、たまたま出るような感じかな。そんなに相手ではなかったか。多用するやつではないと思うんですけどね。はい、まあとにかく普通の攻撃、通常攻撃と新速が強いので、バーッとやっとけばいいです。ただほんとね、動きが早いんですよ。動きが早いなので見失いがちになるので、まあ、こればかりは慣れですね。慣れ、まあ慣れたとしても結構分かりづらい、結構分かりづらくて見失うこともあるので、注意していきましょう。おっしゃ、もう消えた。ほんとね、早く消えすぎるんだよな、この分身が。よし、ちょうどいいところに出てきてくれた。よし、そっち向いて、どうだ。もうちょっとやっちゃうとダメだな。よし、とりあえず倒した。で、無双でか、無双で100体、ここを倒せばいいか。あ、なんか少ないな。クラカツがなんかやたら倒してるっぽいな。100体いるか。え、大丈夫か、これでいける。あと47体。いやー、マジか、若干届かない。ちょっと待って、押して、ここは落とさず行きたい。あ、ヒット数だ。あ、大丈夫だ、いけるっしょ、ここで大丈夫でしょ。 OK、
じゃあまたちょっとゲージをね貯めないといけませんね。ゲージ貯めて最後は奥義で締めくくりたいので、まだまだ貯めていきましょう。そして参る、さあ3分きた、大丈夫ね。ゲージもまだ出てないので突破されてはなさそう。あーもうこれね12位なんで、それまでにね敵が1000に使ってきて、やっぱキャンセルせざるを得なくなるっていうのがちょっとね嫌だよね。よしよし、まだ門は開いてないね。行こう、多分そろそろ出るでしょう。あ、来た。この戦隊倒した時のブーストの時がねもう特に見えなくなる。特によ本当に、あのね馬で無双してる時ぐらい訳が分からなくなる。よし、もうちょっとで終わりそうだけど、ちょっと待って、スコアが全然伸びないな。もう全然見えにくい、見えにくい。もうはいはいはい、強いんだ、強いんだけど、ここ見えにくいっていう欠点があるね。馬と一緒、口かまつったり。じゃあ、え、全然こうなるよ。こっち行っとこうか、勘弁、倒しとけ。ごめん、僕に倒されて。強すぎる。じゃあ、はい、次出てきて、あ、来た、来ちゃった来ちゃった。はいはい、どんどん行こう。僕はここまでかな。 S ラン取れるか。悔しい、ここまで行けそうかな。優勢か。はい、このまま勝たせてもらう。セナ、おー、セナか。私の獲物発見ね。どうだ。やってられねえ。いけるね。おお、完服つかまつ。あー、もう鉄砲隊が鬱陶しい。許さないんだから。で、剣心、我が一撃にて払われよ。はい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 、オッケー、決して折れぬ。あ、別体決して、いきましょう。あ、全然 S ランク取れたね。 S ランク全然取れてます。いけいけ、三月か。お、忍者対決だ。いいぞ、決めまーす。よし、あ、見えてない、もったいない。あ、もう見えた。始末せねば、恨まば恨め。畜生、もう覚えとけよ。これぞ伊賀流。はい、ということで今日は半蔵使ってみました。動きが早いので、すごい早いのが好きな人にはめちゃくちゃ合うと思います。すごい使いやすいです。はい、ということでまたやっていくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。